こんにちは、ジュヤです。いや、ようやく涼しくなりましたね。結構暑かったっすね。そう、しかも長かった。確かに、飽きましたよね。ね、はい、そうなんですよ。まあ、でもようやくファッション楽しい時期かなと思います。いや、ほんとそうっすね。はい、で、今回はこちらです。このカーディガン、カーディガン、はい、この商品になります。待ってましたね、カーディガンは。そう、やっと着れますね。本当ですよ。はい、まあ、なんでまたよかったら最後まで見てみてください。じゃあちょっとあの出足から、はい、なかなか噛み合ってないんですけど、 いつも通り、まあいつも通り、そうですね。はい、お互いクエッションで、そうです、はい。じゃあ、まず今回はこちらから、はい、はい、これがクロップドジップカーディガンです。クロップドジップカーディガン、はい、いやこれもいいですね。なかなかいい感じですよ。かっこいいですね。もうこれ完全なるニューモデルですね。はいはいはい、はい、これはまずその特徴は、はい、クロップドです。あ、クロップド、ジュヤさん今ちょうど着てこの感じですね。そう、もう着てます、はいはい、この感じです。はい、竹、そうですね、竹がこの、あークロップド今いいですね。ね、結構ね、そうですね、はいはいはい、実際着やすいしね、あの合わせやすいし、はいはい、このシルエットの感じも良くない？いや、いいです。そう、上結構コンパクトというか、はいはい、クロップドでパンツちょっとこう、そう、いろいろ合わせやすい。そうですね、確かに太めのやつもあるし、そうそうそう、これミラノリブっていう網で、はい、ミラノリブ、はい、こういう、はいはい、こういう編み地で、見た目は、はい、まあ、特徴的にはあの結構目が詰まってて、あの腰があるっていうのが、はいはいはい、特徴ですね。なんか結構この厚みもやっぱありますね。これかなりあるんですよ。ですよね。これは、7ゲージの土詰めなんで、おあの結構あります。はいはいはい、肉感というかね、重さもこう結構かっこいいですね。そう、かなりしっかりしてるんですよ。いいですね。あとはこのフロントジップ、はい、っていうところですかね。まあ、ジップ、そうなんですよね、ここ。で、このネックも、はい、あの通常まあカーディガンって結構この V カーで、V じゃない。あ、そうですね、確かに。けどこれはちょっとそのクルー気味というか、はいはいはい、このこう見え方がさ、こういうちょっとこうラウンド、そうそうそう、そう、そういう感じなんですよ、はいはい、っていうのがまず特徴かな。はいはい、ジップで T シャツとのこのバランスもいいですね。そうなんですよ、うん、でカーディガンってやっぱりその何しろ着やすいじゃない。そうですね、確かに。パッて羽織ればさ、はいはいはい、なんか雰囲気結構出るし、様になりますよね。そうなんです。そうだ、 T シャツもすごく合うし、はい、まあ、ディテールは、はい、クルー気味で、はい、こういう縁にはネックからこのフロントにかけては、はいはいはい、ちょっとこのリブを、はい、リブにのせて、あ、確かにまたボリューム出ていいっすよね。そうなんだ、はい、全部このあのミラノとミラノリブだってさ、うんうん、これないと結構のぺっとくるんですけど、あ、確かに、こういう縁がちゃんとあればいいですね、雰囲気。そうです。で、ポケット付きで、はい、まあ、ポケット、はい、ポケットもやっぱいいですよね。そう、カーディガンはやっぱ、ね、あるとあのポケットあった方が、そうですよね、正直使いやすいですし、はいはい、小物もしまえるし、そうなの、手もパッて入れられるし、何気に大事。結構見た目も好きなんですよね、これあると。あ、ね、いいですよね。そうね。で、これ結構ポケットはちょっとこの大きめの、あ、確かに、幅広く少し、はいはい、してます。で、こういう袖とか、はい、裾はこういう21のリブで、うん、結構ここ、しっかりそうですね、しっかりしますよね。そうなんです。あとポケット口とか、うん、はいはいはい、っていう感じで、まあこれあのフロントジップなんで、はい、ちょっとスウェット感覚で着れる、はい、ちょっとシャレ感のあるニットっていうか、カーディガンっていう感じ。確かにジップあるとまた違いますね、本当に。そうね、またちょっとボタンとも、はいはいはい、あの雰囲気違うんで。で、結構メンズはこう着慣れてるっていうか、うん、あの着やすいと思います。はいはい、そうですね。本当にあのフロントジップのさ、はい、あのスウェットとかと、うんうん、同じような感じで、はいはいはい、着合わせできるんで、確かにって感じですかね。一回締めてみます。あ、ここ、はい、そうね、締める、ね、締めた感じを、そうですよね、締めると締めるとこういう、あー、締めた感じもいいですね。いいでしょう。ネック部分がいいですね、やっぱ絶妙に。そう、ちょっとこのね、はいはい、あのちょっとベースボールティーというか、あのベースボール、あー、はいはいはい、じゃないけど、そういう形に若干ね、はいはい、でもあの直角に落ちないのでいいですね、このジップのところ。そうそう、そうなんですよ、こう、そうなんです。ここいいですね。だこういう、なんか合うよね。合いますね、確かに確かに。こういうもので、これカラーが3カラーで、はい、このまずダークリーフ、そうです、この深いグリーン、これ
本当そうですね、結構深く渋いですねこれ。そうなんですよ、これ結構今季はシックなカラーで、うん、うん、確かに割と、はい、で、こっちがダークブラウン、あ、ワイルドブラウン、そうです、はい、ワイルドブラウン、やっぱそれはちゃんとあれだよ、いつも自分いつも色はもうバッチリっすよ、はい、そうそう、ワイルドブラウン、ワイルドブラウン、これも結構深み、確かに深みもあって、うん、うん、ブラウンと、はい、で、まあ、あと、ブラック、ブラック、まあここはそうですね、そうですね、いや、3色とも合わせやすそうですね、今時期そうだ、結構シックで、うん、はい、あの合わせもしやすいですよ、はいはい、で、サイズ感は、はい、2サイズなんですけど、はい、僕が今着てるのが、これが、はい、0番の下のサイズです、01の0番ですね、そう、0の、そう、はい、いや、シルエットいいですね、いい感じだよね、はい、あの、程よい抜け感というか、うん、あんまりでも、これ全然オーバーサイズにはしてなくて、はいはい、身幅もまあこれぐらい、うんうんうん、で、アームもそこまで、あー、そうですね、程よい感じですね、そうそうそう、で、やっぱ1枚でもこう着やすいし、はいはい、こう上から何か羽織っても、あー、いい、そうですね、はい、あの、革ジャンでも、まあ何でも、あー、確かに、合わせやすそう、これ今あの、この革ジャンはこれあの G ジャン型、はいはい、トラッカーですね、そうです、はい、トラッカーで、こういう感じですね、わあ、いいですね、このメカタンっていうか、はいはいはい、あれ、このトラッカーってこれ一番革の中ではコンパクトで、はい、着丈も短いんですけど、そうですね、それでこういう感じですね、絶妙な、ちょっとこの出るぐらい、はいはい、いいですね、それだからこれやっぱそのクロップドだから、はい、クロップドだから、はい、で、締めると、はい、まあ、さらにもうちょっとこう、あ、そうですね、上がるんで、はい、結構こう、なんでこのトラッカーだったり、はいはい、ジェアーズとか、うん、あのショートだけのモデル、はいはい、合わせやすそう、そう、うん、こんな感じですね、はい、止めててもね、うん、いいですよね、うん、でもこのジップがやっぱあの見えすぎてないから、あ、そう、ここがね、ここがいいですよね、そうなんです、ここにだからちょうどそのリブが、うんうんうん、はいはいはい、ちょっと隠れる感じ、そうですね、あ、そう、こういう感じです、いや、いいですね、はい、お久しぶりです、おー、どうもちです、久々なんですよ、そうだよね、結構ずっと一緒にやってる感もあるですね、今日はもう仕上げてきましたよ、もう今整ってますから全部何の話してんの、見ないですよ確かに気合いは感じる、最近ちょっと声優化してましたからねなんかコメントであの、はい、2人ともかっこよかったですとかあったんですけど出てないんですよ画面には、どういうことなのかな、いやいやいや、もうまあそうイケボだった、それだけやっぱ存在感があったということで、ありがたい、そう、ね、ありがとうございます、いやいや、はい、まあ、今日は調子いいな、今日この感じでダークリーフを着てます、はい、ダークリーフ、はい、これでサイズ1ですね、はい、サイズ1番ですね、はい、で、まあこの感じですね、はい、ダークリーフ、今、はい、あのブラックティーだからまたこの違いも、そうそう、分かります、分かる、この感じ、うん、やっぱ結構この深さが本当にありますし、いい色ですね、ブラックでやってもね、はい、そうなんですよ、で結構このやっぱ太さあるボトムと合いますよね、うん、この感じと、そうだね、うん、だけがあって、この着るとあのやっぱスウェットっぽいっていうのが結構分かりますね、あー、でしょ、そうなんですよ、そうなんだよ、見た目もちょっとそういう、あー、そうですよね、やっぱその実締めると、そう、締めるとね、多分巻きやすいです、これ、そうなんで、本当に、そうなんで、今時期から本当ようやくですよ、そう、ちょっと新しいよね、カーディガン、そうですね、ニットの、しかもジップっていうのが、そうですね、いいですね、はい、いい感じ、ハードだけど、いい、髪でも伸ばすって言ってたの、やめたのよ、ちょっと耐えれなかったですね、中途半端な時期が、だから、それやると、その抜けるだけないよって、途中段階でさ、難しいっすね、中途半端すぎて、最近、もう諦めたんだ、すぐ行きました。続きまして次はですね、はい、あの大変お待たせしました、こちらです、もう僕らもう本当タイムゾーンのまさにレギュラーというか、そうなんですよね、もう定番な、はい、キットモヘアのクラシック 6B カーディガンです、いやー、これはもう本当に待ってましたねそうですよね、もう、はい、もう本当に定番なんで、はい、毎年こうずっと、そうですね、冬の定番ですね、はい、はい、もう僕らにユニフォームみたいな、確かにもう、はい、誰かしら着てますよね、間違いないですね、はい、そうですよね、そうなんです、で、これもう本当にあの結構早い段階からですね、はい、もうお問い合わせもかなりたくさんいただいてたんですけど、いや、本当にそうですよね、お待たせしました、お待たせしました、はい、今期もようやく揃ったんで、はい、
じゃあ、まずこれキットモヘアです。はい。あのもうこのニッティングっていうか。はいはいはい。キットモヘアコンなんで、まあもう何しろものすごい希少な。そうですよね。なんですよキットモヘアって。はいはいはい。で特徴的にはやっぱりあの一般のモヘアっていうものよりかは、はい、もう少しこうこの毛羽立ちがちょっと抑えられてるんで。うんうん、そうですよね。はい。あの絶妙にちょうどいいです。このモコモコモフモフ感というか。はいはいはい。肉は結構あるんですけど、うん、そこがね、まあ、結構今やっぱり大人が着るにはちょうどいいですよね。ちょうどいい。しかもこれ柔らかいですしね。すごく柔らかいね、はい、でまあ何しろあったかいです。そうなんですよ。保温性はもうほんと抜群ですよね。そう、着やすさもそうなんですけど、はい、チクチクもしないっていう。そうだね。はい。そう、僕今もだってこれ半袖の T シャツですからね。ああ、そっか。はいはい。それにこうやって着れちゃうぐらいだから。はいはい。全然本当にいいですよね。やっぱそうなんですよ、うん、まあ僕らも本当に好きで、うん、そんなもう誰かしら着てる。誰かしら。そうなんですよね。そうなんです。店でも結構被るですよね。はい。あっていう時ありますよね。ありますね、はい、これもだし、うん、最近はスウェット。ああ、あれ、あれさ、はい、スウェットもいいんですけど、はいはい、あれみんなが着てかぶって、はい、さらにそれがグレーだった時あのちょっとかなり気まずい。あれ嫌ですよね。そうなんですよね。そうなんですよ。どっちが着るかでちょっと揉めますよね。そうなんです。はい、まあそういう、はい、これも、はい、そういうアイテムです。本当そうですよね。まあ、僕好きなちょっとシックスティーズの、はい、あのそのクラシックの感じを、はい、明治ソースなんで、この6つボタンです。ボタンの数、ボタンの数6個。はい、はい、結構5つボタンがやっぱ多いかなと思うんですけど。そうですね。僕この6つボタンの、あの特にこのモヘア、はいはいはい、このカーディガンっていうのがそれが好きで、なんで、はい、そういう風にしてます。はい。で、あとはこのポイントはここかな。ここ、続き見返しのこのリブ、ね、はい、ここがリブ編みになってて、うん、そのままずっとなんで、こう前立てがこうバチッとあるものじゃないんで、はいはいはい、そこがやっぱちょっとこう柔らかいというか、うんうん、ちょっとこうクテッと見えるんで。ああ、硬く見えない。そうですね、はいはい、そこかな。はい。あとこのボタンの感覚とかもよくないですか。あ、これね。はい、はい、これは、トーバランスです。はいはいはい。そう、それもいいよね。そうですよね。はい。ここ割とこうあって、最後ここ2つ近いとか、はいはい、ありますね。たまにあるんですけど、うん、そう、僕はね、この、そう、トーバランス結構、等間隔結構好きかな。はい、あとまたこの色、ボタンの、これいいですよね。まあ、マーブルのこの感じ。いいよね。はい。クラシックしてるよね。いいですよね。全色合わせてちょっと違うっていう。そう、もちろん。そのボディに合わせて、はい。ですよね。はい。しかもこの、やっぱロックボタンなんで、ここの開き具合がいいですよね。そんなに深くこう開かないじゃないですか。そうそうそう、ここね、うん、この閉めた時、閉めた時、はい、のこの開き具合です。そうですよね。だからあの上からこう着合わせた時なんかの、はい、この出方も抜群です。ですね。はい。で、もちろんこれもまたポケットがあって、あ、ポケット、はい。でこの脇サイドは、はい、この肩の部分から、はいはいはい、こうリブ編みにで、この脇のとこまでぐーっと入って入ってるから、まあちょっとしたデザインなんですけど。そうですね。後ろもありますもんね、ここが。ここが少しね、はい、そういう感じのデザインになります。はい、はい、改めてですけどね。改めて、はい。でもカラーはこのもう、はい、4つに絞ってるんで、はい、まずトップベージュ、ベージュ、はいはいはい、ここですね。と、と、アンティークダークオリーブ、はい、はい、いや、多いのかな。結構今集まってました、ね、怪しいと思って次が、はい、ミッドブラウン。正解です。はい、ミッドブラウン、はいはい、で、ブラックです。この4色で。そうなんですよ。いや、いいですね、この色の感じ。でシックだよね。うん。でもまあ、やっぱ冬ですし、確かにこれからは差し色でもこのぐらいの。そうですね、落ち着いた感じで、ダークトーンだし、結構いいと思います。2サイズで、はい、0と1なんですけど、僕これで、0です。0番、はい、はい。あ、やっぱこの着丈の感じもいいですね。そう、これはもうあのクロップドじゃないんですけど、はい、ただ長いもんじゃないんで。そうですね、はい、割とこのぐらいのコンパクトさというか、
カーディガンってでもこれぐらいがいいですよ、結構。そうですよね、あんまりいいの。そう、こなんか着て、こっから出すぎるっていうのもまた、はい、うん、またそうですね、着づらいですよね。そう、で、身幅もあの細くはないけど、このぐらいな感じで、はい、アームもですね、はい、はい、はい、今これで、はい、あのちょっとカーディガンの色は、はい、変えたんですけど、はい、アンティークダークオリーブに。そうですね、はい。で、革ジャンもちょっとこのジアスに変えました、はいはい、冬のジアスさんって感じですね。そうだよね、はい、もう見飽きたでしょ。いやもういつ見てもかっこいいですよ。いや、でも俺やっぱ好きな。いいっすよね、はいはい。もうだって俺そんなファッションこれ売れないっすもん、はい、ああ、はいはいはい。やっぱり好きなもん変わらないし、うん、だから、まあ、なんでやっぱ定番ってそういうものかなとは思うんですけど。確かに、はいはい、あの定番品は増えてますよね。そうだ、そうだね、はい、いいね、調子いい。そうなんですよ。まあでもブレてないですね。そうだね、うん、はい、で、まあ上げててこういう、はいはいはい、閉めてて、うんうん、こういう感じ、まあ、さっき言ったこのネックのこの開き具合とかですね。そうそうそう、ここがそういう感じです、うん、ですね。これあのブラックボトムでもね、結構かっこいい、渋くなってくる。締まりますね、確かに。そうだね、まああとこれなんかロンティーにしたりとか、はいはいはい、もっと寒くなってきたら、確かに本当サーマルとかがいいですよね。そうだね、はい、はい、自分がこれミッドブラ着てきました。はい、いい感じじゃない。はい、これで、まあ、サイズが1番です ね、 ですね。はい、まあ着てこの感じですね。いいね、ブラウン似合うね。いや、色やっぱいいですよ。うん、いい感じ、感じとですね。で、またまあオールブラックっていうのがいいですよね。いい、この感じ。なんかそのインナーの、はい、その T シャツもブラックなのかな。あー、いいっすよね、結構締まるし。 B2 で、ブラックで、ジャーマンです。ジャーマンで、オールブラックで、オールブラックですね。いや、シックでかっこいいっすね。いいっすよね、いい感じです、はい、サイズ感はこういう、はい、こんな感じ。まあ、ある程度こうあるかもですね、やっぱり、はい、でも着やすいっすね、これもやっぱり。そうね、もうこれ一回着てしまうとっていうのが抜け出せなくなりますよね。結構やっぱり肉まるんで、はい、だいぶいいです。来ましたね。アッパーに、まあ、レーザー着てこんな感じですね、ブラ。あの、ほぼ見えないですでもそのチラッとした感じもまた、そうですよね、この、うん、本当動いてこう見えるような感じです ね、 ね、なかなか渋いね。いいですね、いい、今日の合わせがやっぱいいですね。いい、はい、止めた感じがこんな感じです、はい、はい、いいね。止めてもいいですよね、渋いな。待って、絶対合うもんね。もうそこはもうブラウンとブラック、まあ、レーザーですからね、合いますよね。まあ、このミドルレングスの感じと、はい、このカーディガンの着丈といいですよね。いい感じです、はい、ありがとう、はい、といった感じで今回はこのカーディガンですね、はい、はい、カーディガン特集ですね、今日は。そうだね、はい、はい、まあ、もうようやくあのショップにも並びましたし、はい、あのオンラインのも揃ってるんで、ぜひそっちチェックしてみてください。お願いします、お願いします。でもマジでいいっすね、カーディガン。いいよね、はい、そうなんですよ。で、今日僕らが着てたら、はい、レザー、はいはいはい、なんかもう今ちょっとモデルによってこうサイズ欠品いろいろ出てるんですけど。あ、そうなんですよね、はい、これもアップするタイミングでもしかしたら、はい、もうまたリストックするものもあるかなって感じですし、はいはいはい、またこの11月中に、はい、モデルによってこう随時こうリストックされてくるんで、あ、いいっすね、はい、もし気になっていただけてる方は、はい、はい、もう少々お待ちください、お待ちください、はい、でまたそれを SNS の方でも、はい、随時こうまた告知いたしますので、はいはい、はい、ぜひそっちもチェックしてみてください、お願いします。そんな感じです、はい、はい、じゃあ今日も最後までありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイもう慣れましたねやらないの